ばんは。おはようございます。本日はですね、群馬県に来ております。群馬県の四万温泉に来ております。まずは概要欄 URL より、前回のですね動画を見ていただけたら嬉しいです。四万温泉観光編ですね。念願の石前館を見て、今から本日宿泊する中澤館さんだっけなに、チェックインするようです。今回宿泊する宿もですね、非常に期待できそうなお宿さんなので楽しみです。ではここから歩いて5分ぐらいなのでチェックインしてしまいます。四万温泉街ね、ほんといい、ほんといいっす。初めて来たけどほんといい。語彙力がない。前編ではですね、温泉街の様子も撮影しておりますけれども、こちらは宿があったりする商店街っぽい道なのかな。新しいお店とかもあったり、あ、居酒屋さんもある。あ、いいね。では本日宿泊の中澤旅館さん、あ、書いてある中澤旅館さんに向かいます。四万温泉ね、今まで行った温泉街の中でも上位に入りますね。かなり好きだわ。到着。ではチェックインします。チェックインしました。そしてこちらがお部屋です。広い、広くて綺麗です。宿自体もね、綺麗なんですよ。綺麗で、貸切温泉露天風呂が4つやはりありました。部屋数自体も6部屋なんで、もう被ることがほとんどないですよね、他のお客様と。最高。景色もいいし。来ました、貸切温泉半露天できるのかな。こちらは一番人気とおっしゃってました。一番上の階にあるそこの扉も開けることができますので、半露天状態で入れるそうです。しかも広い。これいいな。もう一つの貸切風呂に来ました。こちらもおしゃれ。温泉入ってきました。最高でした。やはり4つとも一応見てみたんですけれども、露天の2つが良かったですね。露天は夜10時までしか入れないので、あと1回夜入れたらいいな。ただ他にも結構お客様いらっしゃるみたいなんで、入れるかな。では夜ご飯の時間までゆっくりと過ごします。現在午後5時半くらいかな。1時間くらい仮眠取れました。だいぶ外も暗くなってきましたね。そしてだいぶ外が寒くなってきました、この季節。温泉入ってから夜ご飯食べに行ってきます。露天が両方とも入られてた、残念です。
温泉入ってきました。宇宙もいいですね、広々としてて。そしてやはり寝起きの温泉はしみるわ。30分後に夜ご飯です。来たー、夜ご飯すげー。いただきます。やばい、ビールを取り忘れました。もう飲んじゃってます。乾杯。豚肉が美味しい、止まらない。っていうか思ってたより量が多い。鴨美味しいですね。もう食べることに必死になっちゃって、お酒が進んでない状況ですね。おしゃれなカクテルもありますね。これは若い方も嬉しいんじゃないでしょうか。ラストデザート、ごちそうさまでした。すごく美味しかったです。どの料理も。そしてビールが1杯しか飲めないぐらい量も多くて、かなりお腹いっぱいです。この後はまだ7時過ぎぐらいなんで、島温泉街、夜の島温泉街行っちゃおうかなって思ってます。いやー苦しい。夜の散歩してます。温泉街で夜の散歩したのって久しぶりかな。お店、あるな、開いてますね。夜ご飯意外に食べれるのかな、ここでも。それにしてもどうですかこの雰囲気。もう私は興奮しておりますよ。今日の昼頃に止めたあの川沿いの無料駐車場に今来てるんですけど、真っ暗で何も見えないですね。でおしゃれなお店があったんですよ。そこのおしゃれなお店とか飲食店ね、飲食店やってんのかなと思いましたけど、やってないのかな、やってんのかな、わからないな、暗すぎて。向かいますか、石前館。わー、ライトアップされてて綺麗。今あの小さな橋を渡ってるんですよ。右側が川で、橋を渡ると目の前が竹か、あれ歩けるようになってますね。近く行って見てみます。島温泉、結構私あの温泉街とか行ってる方だと思うんですけどね、この雰囲気は初めてですよ。来てよかったなと心から思っております。今着きました。結構暗くてあんまり見えないかもしれないですけど、この先少し行って左手に石前館があります。あの石前館の前着いたんですけど、やはりたくさんの方々が写真を撮られていたので、まずは昼間に通ったこの落合通りですね、撮ってみてます。わあ、静けさ、静か。さすがにお店やってなさそうだな。やってないな。やってる？わかんないや。昼間営業していたスマートボールのお店もやってないですね。
土日とか週末だったらやってるのかな。あ、唯一というか夜営業してそうだったお店も右手にあるんですけどね、やってないわ。あー、ここやっぱりきついな。ここで夜ご飯食べるっていうのはリスクがあるかもしれない、やはり。ではまた石前館に戻ります。はい、こちらが夜の石前館です。なんとも幻想的な雰囲気でしょう。ちょうど人がいるか、少なくなったので周りを撮ってみます。やべえなこれ。ここが観光地化してるのも分かりますわ。やば、ゆっくり周りを。すごいねこれ。石前館お見事でしたね。プラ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 15分20分ぐらい人がいなくなるの待ってたんですけど、人がいなくなることがないですね。平日でもずっと皆さんやっぱりね、あそこ居座っちゃう気持ち分かりますわ。綺麗すぎてずっと写真撮ってられますよ。これ紅葉の時期だったらね、とてつもない景色だと思う。いやー、来れてよかった。そしてこれ土日はね、多分もう写真独占で撮ることは不可能だと思います、おそらく。それではまた少し散歩して宿に戻ります。部屋に戻ってきました。絶対にですね、四万温泉に来たら夜の四分温泉街、散歩は行った方がいいです。絶対行った方がいいです。後悔しないです。あれは見に行った方がいい。本当に良かった、感動しました。それではまだ露天風呂が空いてたみたいなので、先に露天風呂入って夜ゆっくりします。夜の露天風呂来たー。これに入りたかったんだ。あっちー、夜の露天風呂入ってきました。気持ちよかった。もう外もだいぶ寒いんで、ほんと染みますね。やはり貸し切りに限りますわ、温泉は。石前館さんとかもすごく泊まってみたかったんですけどね。ただ石前館さんは歴史もありますし、時期的なものもありますし、人気もありますし、温泉がねゆっくり入れないんじゃないかなっていう不安もありましたので、こちらの宿を選んで正解だったのかなというふうに、しみじみ感じております。正直外の外観だけ見れただけでもね、かなり満足です。それではこの後はいつものように動画編集をしながら、晩酌をしながら、寝たいと思います。四万温泉興奮しすぎて動画があまりにも長すぎて、カット数が多すぎますね。どのシーンをカットするか非常に悩みます。まだ10時前くらいなんで、結構編集できちゃいますね。それではおやすみなさーい。おはようございます。現在朝6時過ぎくらいですね。あー、気持ちいい朝、空も結構澄んでます。早速朝温泉行ってきます。朝はこちらの一番人気の温泉にします。
半露天に品が入ります。結構外の風が入ってきて気持ちいいですね。空いていたのでこちらの露天風呂にも入りに来ました。朝風呂気持ちえがった、マジで気持ちえがった。2カ所巡ってしまいました。まあそんな長風呂できなかったですけどね。やはり一番最上階の、広い半露天風呂っていうんですかね、あそこが気持ちいいかも。窓開けて風もバーッと入ってきますしね。樽風呂の方は露天なんですけどね、そこまで風も入ってこないんで、ただすごく気持ちいいです。この後は朝食です。いただきます。味噌汁うま、こんなまろやかなお味噌汁初めて飲みました。一瞬でなくなった。ごちそうさまでした。すごく美味しかった。量も多すぎず少なすぎずで程よくお腹いっぱいになりました。さっきも言いましたけれども、味噌汁がすごく美味しくて、今まで食べてきた味噌汁の中で一番美味しいと言っても過言ではないかもしれない。それではこの後はゆっくりしてチェックアウトをします。そろそろ行きますか。チェックアウトします。いかがでしたでしょうか。中沢旅館さん、客室が6室に対して貸切温泉が4つあるので、ほぼ他のお客様と被らずにゆっくりと温泉に入ることができましたし、料理も美味しかったし、接客もすごく良くて、なおかつコスパもすごく良いので、マジでおすすめの旅館さんです。そして四万温泉自体初めて来ましたが、大きすぎず小さすぎない温泉街で、何度でも散歩したくなる独特の雰囲気で、次回は素泊まりで泊まって夜に外食してみるのもありかなと思いました。もっと喋りたいこともあるんですけれども、あまりにも長くなりすぎると思いますので、この辺にしておきます。土日祝日はね、おそらく混んでて落ち着かないかもしれないですけれども、四万温泉に来たことない方はマジで一度来てみてください。それでは天気がいいので、この後は奥島湖をまた見に行ってみようと思います。ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。ぜひ高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次回の旅でお会いしましょう。バイバーイ。奥島湖来ました。天気がいいのでまた一段とコバルトブルーが映えて見えますね。気持ちいいわーこれ。昨日行けなかった奥島湖の外周をぐるりとしております。尺投げの滝結構でかい。おー。